2016年再開ボディービル&フィジーク選手権への道って感じで、いよいよあと2日ですよね。今日から炭水化物を入れ始めたんで楽ですね。炭水化物っていうのはありがたいもんで、やはり元気が出ますよね。最初はオートミールから食べ始めたんですけども、ちょっとお腹張ってますね。直前は、吸収が早いものがいいかもしれませんよね。いろいろ考えながらちょっとでもね良くなるように頑張りたいと思いますけども、まあ自分が大変っていうことは皆さんが大変も大変ってことですからですね。まあジムのメンバーさんとか、まあ、他のジムの方々も大変ですから、まあ、楽しい一日が過ごせればいいですよね。あと2日ですね、再開ボディービル選手権への道、もうここまで来たら楽ですね。で電車に乗り遅れなければ着くという感じで楽しみにしていたいと思います。